こんばんは、平井弘明です。今回はですね、下半身リードについて動画を撮っていきたいと思います。下半身リードは良くないってこの前の動画で言ってたよね。俺、うん、言ったっけ。言ってた。見てみる。うん、よし、じゃあ見てみましょう。はい、どうぞ。俺は真逆で下半身はリードしないでくれって言ってるじゃない。それはさっきの左腕と組み合わせたらとんでもないことになるからやめましょうねと、事故が起こる前にね、言ってたでしょ。言ってたねあ、でもちゃんとした理由があるんです。下半身リードをするために大事なことを伝えたいポイントがあって、うん、それを今日動画としてこう伝えたくて、うん、撮っていきたいって思ったの。そう、なんでこう早速その下半身リードについて動画を撮っていくんで、始めていいですか。はい、OK です。平井弘明のワンナップゴルフ。下半身リードというのはしていただきたいポイントなんですよ。ちなみに私はしません。しない、しないんですけども、世間のざわつきですよね。下半身リードでざわついてるのを見て、あ、これはいい、やらにゃいかんと思って動画を撮っていこうと思ったの。そうなんで、その下半身リードについてやるけど、まずアドレスを取っていただいて、ご自身のアドレスを取っていただいて、バックスイングを上げましたって言った時に、バックスイングを上げた時点で下半身リードができる人、できない人っているのね。バックスイングで腰を必要以上に回してる人、あとは右膝を引いてしまう人とかは下半身リードはできません。その理由知りたいのかな。知りたい。知りたい。下半身ってバックスイング、多分ねほとんどのプロがそうなんだけど、こうやって回す人いないのよ。バックスイングってほとんどアドレスからあんま変わらない。肩が回ってる。肩が回ってるからこうやって下半身リードしてもこうやって戻ってこれるんだけど、ここまで行って下半身リードしたらどういうことになるかって言ったら、意外と戻れなくてこのままこうやって左行くの、右向いたまま。それでフィニッシュのバランスが取れなくて、かっこいいフィニッシュが取れなかったり、そもそも出玉が右に行ったり、アイアンでシャンクしたり、アプローチダフったり、ヘアウェイとチョロが打ったり、ヘアウェイと球が上がらない、これ全部出るから。よくある悩み、全部詰まってるね、そこに。本当詰まってる、詰まってる。そんな意識ないんだけど、そう、でもこのミスは比較的全部出る。全部そう、1個当てはまる人は多分バックスイング回しすぎの方がほとんどだから、下半身リードをする権利書がまだもらえてない、もらえてない、ね、そこ注意点ね。これバックスイングこうやって下を止めて肩回転でこうやってバックスイング取りましたって言った時に、ここでさ、捻転差ができてるじゃない。捻転差ができたまんま下半身からこうやって切り返すのよ、うん、そうすると捻転差がある、うんとね、ごめんね、もうちょっと詳しく言っていい、細かく。下が止まってて上こうやってねじると捻転差できるじゃない。でそれを離すとブンって戻るじゃない。そうすると下半身リードをしないと上がこうやって勝つのよ、反発が強すぎて。だからそのために下半身リードをして上を勝たせないようにして打つわけよ。そうするとこうやってならないんだよね。下が勝つから、それが上がこうやっていってもちょうどよくなるわけよ。それで下半身リードをするの。あ、上が速すぎちゃうから。そうそう、ここでしっかり止まって捻転差を作ったら、下半身リードしなかったら上の反発でこうやって戻るわけよ。そうするとインパクトラインがこっち向いた時に振るのよ。だから左行くの。それを理解してない人も下半身リードの権利書はまだもらえてない。だからちゃんとその捻転差を作れた人が初めて下半身リードできる権利書をもらえるわけ。それができてないと当たらない。ただ左に低い球出るから、うん、それはさ、股関節の理解ができなきゃいけないってことかな。あ、それもある。できなくても、できなくてもできる。あ、そうなんだ。そう、単純に入らなくても、でもね、入っちゃうんだけど、無理に入れようとしなくても、下を止めといて肩をこうやって回そうとすれば、これでもう捻転差はできてるから。そう、そうすると苦しくなるんでね、うん、苦しくないと捻転差はできてない証拠。苦しくなって喋りづらくなって、それを力抜いた時にブンって戻る、これが捻転差で、そうなってくるとさっきも言ったように上が勝っちゃうから、下半身リードさせて上を遅らせるからちょうどよくなるっていうことなんだよね。それが下半身リードの正しい使い方。それをやってあげないと、球がどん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 捻転差ができればできるほど左へ飛んでくる。
もちろんそれでクラブが今間に合ってる前提で話してるけど、もちろん上がリードしちゃって振り遅れたらボールはこうやって開いて右行くから、だそこでこの前取ったボディターン、クラブと体を同調させてっていうのも必要になってくるんだよね。全部それがどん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 こうパーツをつけてって、要はスイングを完成させていくから、下半身リード1個だけで独立してるわけじゃないんだね、うん、そうそうなの、他のことちゃんと繋がってきちゃう。そうそうそう。でもなんでこの動画を撮ろうとしたかっていうと、下半身リードのそもそもしていい人の下半身リードをしていいっていう判断ができるテストがあるわけよ。そのテストができて初めて下半身リードができますよっていう動きがあるの。その動きや、今ドライバー持ってるからドライバーで打つけど、こうやって構えるじゃない、こうやって構えて下半身の捻転しないで上半身っていうのは肩回転だけでこうやって打って球をまっすぐ飛ばせるかどうかの、あの球が出たら、なんで取ると笑ってんのかな、あの球が出て初めて下半身リードができる権利書を獲得できるの。このね、要はベタ足手打ちよ、このベタ足手打ちの これができてなかったら下半身リードをする権利書を与えられない。そう、なんで登録笑ってんのかな。そう、それでこれができたら、要は普通のアドレスと普通のスイングに戻して捻転差を作って、下をしっかり止めて上を勝たせられる状況を作ってから下半身リードをしてちょうどよくインパクトを迎えないと完成はしない。これができてないと、いきなりじゃあ練習場来ましたっつって、いきなりじゃあ下半身リードっつってやったら、もうグッバイ、もうパチンコと一緒ですよ。グッバイ、全部スライス。そうだからね、やり方っていうのを正しくしないといい結果っていうのが結びつかないんだよね。そうだ、そこがねすごく怖いところで、ただその今ね YouTube とかで下半身リードとかあるじゃない、多いじゃない。そうすると、あ、下半身リードやった方がいいんだってなるじゃない。そう、そうすると基本をやってる方だったらそれを取り入れてうまくいく方ももちろんいる、うん、でも全員が全員基本を知ってるわけじゃないじゃない、うん、そうなってくるとすごく怖いことになるから、うん、この動画を撮ったの。まずはちゃんとインパクトゼロに戻せてなかったらダメなの。そう、そうなの。インパクトゼロに戻せて、何よりのパーツよりも全てクラブが動きが勝ってないと成立しないんだよね、うん、下半身リードが。だから段階的には体も何も使わないで単純にクラブだけ動かしてバチンってストレートボールが打てなかったら、どんな理論でも一緒だけど取り入れられないのよ本来は。基本だから、その基本をやっぱり知ることの方が先、そこからできたら初めてじゃあどんな理論入れてみようかって、いろんな理論を入れてもいいと思う。絶対手順があるから、いきなりそのやりたいことをやってもなかなかうまくいかない。だから俺よく聞くのは、いや、いろいろ YouTube 見たけどうまくいかないとか、これやったらダメだったとかって言う方ももちろんいるよ、いるんだけど、でもそれはその手順はちゃんと合ってましたかと、基本ができてて、それができて初めて理論を入れて成功したのかしなかったのかっていう方が大事なんだよね、判断としてね。それができてないとうまくいかない方が当たり前だから、それはしっかり手順としてやっていただいた方がいいと思います。で今回はですね、絶対やっていただきたい下半身リードの動画を撮っていきました。手順を間違えずに正しくやりましょう。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。